はい、レールの沢です。おはようございます。音楽ネタでお送りいたします。土曜日か、ベンチャーズやってました。10番街な殺人、っていうのを、この間おじさまバンド、ベンチャーズのね、見て、わ、かっこええと思って、ベンチャーズかっこええと思ったもんで、よし、ちゃんと俺もやってみようっていうふうなことでね、土曜日お仕事終わってからね、一生懸命やっておりましてね、まあ、とりあえず弾けるようになったかなのレベルなのですけれども、動画を上げておりました。リンク先貼っときますので、よかったらご覧ください。まだね、こんな感じ。あ、この辺は、すみません、あんまオリジナル忠実じゃないもんね。こんな感じです。で、後でよく考えたら、ダメじゃん、あれですよ、ベンチャーズといったら、ハムついてないとダメじゃんって、動画で撮りながら、よし、しまったと思ったんですけれども、だってあれなんだもん、なんだっけ、曲の弾き方紹介してる YouTube 見ながらね、あ、こうやって弾いてんのかと思ってやったんですけれども、誰もアーム使ってなかったよ、その説明する人たちが。だから、と思ったんだけど、あ、そうかい、ダメだよ、やっぱりアーム使わなきゃって。で、やっぱりね、年季のいったおじさまたちのね、ベンチャーズのこう動画見たんですけど、すげえ 音がまず凄まじくいいし、ナチュラルトーンでね。そして、アームの使い方うまいね。微妙なところ、うまいことアームで表現するものだと思いながら弾いて、でもちょっとこの辺、もう一回ちょっと撮らせてみたいなという感じです。これはまあまあテイクワンって感じですね。それで、ベンチャーズですけどね、難しいんですよ。ノーケードワーズのギター、まあ、シンプルなギターコードとか、シンプルなメロディーとかで弾かせるのっていうのは結構難しいのは分かってはきていたんですけれども、このベンチャーズっていうのは全般的にそういうタイプの曲が多くて、スローでやつでこうメロディー弾かせるやつっていうのはなかなか大変なんですね。そして、ノーケードは、これは私の個人的な感想でしかないんで、間違えたらごめんなさいなんですけどもね、なんか、だんだんとあれですかね、ベンチャーでエレキブームとかになって、で、最初はすっごいシンプルな曲だったんだけど、なんか後半、なんか少しずつ難しくしてるでしょうみたいな、ノーケードはさんみたいな感じがするんですけどね。というのは、まあ、です簡単にコピーできちゃったら、なんだベンチャーズなのって思われちゃうといけないから、取っかかりは簡単そうにしとくんだけど、後半になるとだんだん難しくなるような展開にしてんじゃないかなってね、思うんですよね。例えばこの今の10番街の殺人は、最初はね、D から始まるんですよ。D ってシャープ系だから開放弦も使えるし、割と前半は楽に弾けるんですけどもね。で、転調していくのね。D から D、E フラットマイナーか、フラット系に行っちゃうわけですよ。で、ここはでもキーボードがそれやってるから、それほどギターは大したないんだけど、その次はね、E か？ C か？ん？違う。ここですよ。で、その次は？ここなんだっけ？C か。C かな？タンタラタタラタ、そうだ。これ、ここは、チャーさんもここがかっこいいってね。ここ。かっこいいね。ジェフ・ベックとかもこの辺パクってんじゃないのかなとかね、気がしないでもないんですけれども。で、ここはね、開放弦使えるんですよ。C、違うっけ？ コード間違えてるかな。で、その次はね、もう半音上がってね、この辺で弾くんだ。もう、だから今さっきのところ、半音ずつ、1フレット上げるからね、ここで弾かなきゃいけないんだ。ってことは、ここで弾くんだよ。で、ここで、
ここまではいいんだけどね、こうね、最初のところ小指使わなきゃいけないね。いや、これはまあフィンガリン鍛えられるなって感じで、ここで弾いてんでしょ多分。だって普通に開放で弾いたやつを半音上げるだけだから、F マイナーだから D、 D フラットになんだったっけ、ん俺最近いい加減だな。要するにここのポジションで弾くんですけどもね、小指とかでね低音源を弾くからね、これちょっと大変だけど、これ多分ね、私の個人的意見ですけども、ノーキーエドワーさんね、最後はねベンチャーズファンにね、おいちょっとやってみみたいな感じで挑戦してみみたいな、弾けるかみたいなね、パドとフラット系持ってきて、で低音源で弾くから、そうは簡単に弾けんぜこの野郎、この野郎ごめんなさい、そうは簡単に弾けんぞみたいなね、そんなだったんじゃないかなってね、思いますけどもね、なんてことつらつら思い出しながら、やってました。これベンチャーズ難しいんですよ、本気で取り掛からないと、ああいうかっこいい感じ、おじさんバンドたちのかっこいい感じが出ないんでね、ちょっと本気なんだよね、これね。はい、じゃあ